どうも、バックもダメがね、関田です。どうも、関田正人です。お願いします。さあ、今日の関田正人チャンネルは、新潟県民あるあるを考えよう。はい、おせよですよね。なんで今まで、今までも新潟の人からすればあるあるなんですけど、改めて新潟県民あるあるっていうのをみんなで考えようと。はい。あくまでも関田正人チャンネルは、皆さんと共に作る。皆さんと共に作る。皆さんと共に作る番組でございますので、今日はちょっと僕がいくつか考えたやつ発表しますが、コメントでですね、ぜひ、新潟県民あるあるをみんなで作ってって、辞典を作れるぐらいになりましょう。それでは今日もお願いします。さあ、まず一つ目の新潟県民あるあるは、お米美味しいですよねって言われたらめっちゃ嬉しいです。はい。なんやかんやですね、新潟県といえばやっぱりお米のイメージあるじゃないですか。で、ずっと食べてきてる。その、県外の人たちがね、新潟ってお米美味しいですよねみたいなこと言われると、そうっすよねみたいな言いたくなる。嬉しいんですよ。やっぱね、お米しかないみたいなイメージね持たれますけど、やっぱね、お米美味しいって言ったら嬉しいよね。いろんな、どんな人に見ててもやっぱお米美味しいって言われた時は、でしょ、やっぱうまいんですよねみたいな、もうちょっとやっぱはにかんじゃってるもんね。これ老若男女だと思うんです。いかがでしょうか。1個目は、新潟の人、お米が美味しいって言われたらめっちゃ嬉しいでした。さあ、2つ目の新潟県民あるあるは、なんか観光スポットって新潟ありますかって聞かれたら、でしばらく悩んだと、海で夕日かなって言っちゃうです。はい、これいかがですか。あるあるですか。この僕はやっぱりスイマス芸人になって、言われるわけですよ。東京の芸人さんとか、なんか新潟いいとこないとか。まあ当然ありますよ、いろいろ。最初の方やっぱなかなか自分もいろんなとこ行けてなくて、海の夕日綺麗っすよ。意外とその観光スポットっていうのをズバッと言えないね。これ良くないですね。いいとこいっぱいあるのにね。どうですか、新潟県民あるある2つ目は、観光スポットどっかないですかって聞かれたら、でしばらく悩んだ後、海で夕日かなって言いがちでした。さあ、続いての新潟県民あるあるは、枝豆はザルいっぱいに茹でるです。はい、あるあるですね。これはもう枝豆の、もうこれ収穫期、まあ主には夏ですよね。その時期はどの家庭もザルいっぱい茹でてますよね。これはもう例外なく僕んちも実家そうでしたから、ばあちゃんがまあザルいっぱい茹でる。これでもか、もう、店って思うぐらい。だけど、食べきっちゃう。不思議ね。だって枝豆はさ、ほんと大人気なんだけど、出荷？県外の出荷ほんと少ないらしいですからね。どんだけ県民で食べてんだったらしいですから。美味しいですよ。これは、うなずいてくれてるかな？どうなんでしょうか？三つ目は、枝豆はザルいっぱいに茹でるでした。続いての新潟県民あるあるは、消雪パイプ、すげえ便利だけど、たまに暴れてるやつあるからそれでビビる、です。はい、いかがでしょうか。これありませんか、あるあるじゃないですか。これ新潟県民あるあるのかわかんないけど。消雪パイプってこれは便利ですよ。もう新潟県のね、雪国にとっては欠かせないもの。ね。この水が出ることによって雪を溶かして凍結を防ぐというものでございます。まあこれはもういろんな場所、狭い道とかいろんなとこありますけど、たまにね、もう故障なのか何なのかわかんないですけど、だいたいこう、チャラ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 とか、なもんなのが、もうたまに、もうウィンウィン出てる。ウィンウィンって言い方が正しいかわからないけど、ウィンウィン出てる。これ車でグイーンって走ってるとね、パシャーって急にかかっちゃって、ああもうワイパーあって慌てるっていう。あ、ワイパーってなる。これあるあるじゃないんでしょうか。
あと小説パイプのここ足で子供の頃塞いで水溜めて開けてピッっていうのをやりがちっていうあるあるなんでしょうか。新潟県民あるある、今紹介したのは小説パイプ、すげえ便利だけど暴れるやつあってビビるでした。さあ続いての新潟県民あるあるは、新潟って言われたら一番って言いがち。一番、ありがとうございます。私関田、今出演させていただいてます、もう25年やっております、テニーテレビ新潟で毎週もう月曜日から金曜帯でやってる夕方の情報番組、夕方ワイド新潟一番、はい、その時にポーズが新潟一番ってやるんですけど、だから多分皆さんに新潟一番って言っちゃう。正解は越後製菓と一緒ですね、はい、のり完全に一緒、言っちゃう。これあるあるだと思うな。今俺が新潟止めた時も一番って言ってたと思うんですよね。はい、今回紹介した新潟県あるあるは、新潟って言われたら一番って言いがちでした。さあ最後でございます。今日最後の新潟県民あるあるは、桃太郎って言われたら昔話じゃなくてアイスである。はい、これは完全に新潟県民あるあるですね。製氷の桃太郎ですよね。え、懐かしいというか、まあ毎夏必ず食っちゃいますね。大好き、あのシャリシャリ加減。あれ結局何味かいまいち分かってない。いちごなのかなね、あれね。うん。いちご味なのかもしれないですけど。真っ赤なアイス、シャリシャリのアイスですよ。あれをね、たぶん牛乳で溶かして食べたり、練乳かけて食べたりとかね。いろんな食べ方ありますけど。今なんかはね、すごく綺麗にまっすぐこう棒を刺さってますけど。昔はね、このとんでもなく斜めに、あれ手作業だったんかなみたいな。刺すの。とんでもない斜めのやつ開けると、あれ大丈夫かっていう。もう食べてる途中で絶対崩れるわみたいなやつが入ってた。懐かしい。ね、桃太郎といえば、製氷の桃太郎ですよね、皆さんね。はい、紹介しました。最後の新潟県民あるあるは、桃太郎と言われたら昔話じゃなくてアイスだ、でした。さあ、紹介しましたよ。新潟県民あるあるいかがだったでしょうか。いいの揃えたでしょう。でもみんなあるだろうな。出し合いましょう、出し合いましょう、あるあるを。もう新潟県民あるあるどんどん出していって、もう一冊の本にしましょう目標は一冊の本でいきましょうよ。どういうものが浮かびますか。これ多分あるあるだなみたいな、あると思います。ぜひどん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 コメントで送ってきてください。よろしくお願いします。それではまた次回でございます。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。